ムシムシの森。みんなこんにちは。カーブル先生こと香川照之だよ。さあ今回は秋に鳴く虫のクイズを出します。もう聞こえておりますね。はい、かわいい声ですね。はい、これは何という虫の鳴き声でしょうか。1番コオロギ、2番スズムシ、3番マツムシ。さあどれが正解でしょうか。もう一度聞いてみましょう。これですね。聞いたことあるかな。この声の正解は3番マツムシでした。マツムシって知ってるかな。見たことあるかな。葉っぱの影とかそういうところにいたりするので、なかなか見つけるのは難しい。そして夜暗くなってから夕方白母、いわゆる夕方過ぎぐらいに鳴く虫ですから、あと歌でですね、あれマツムシが鳴いているチンチロチンチロチンチロリンという歌があるんですけれども、今のみんなはこんな歌ったりするのかな。チンチロリンに聞こえるかどうかは別にして、本当に秋の虫っていうのはこういうちょっと儚い鳴き方をしますよね。コオロギはもう本当にリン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 なんて鳴くんですけど。さあ鳴くといっても人間みたいに口からベラベラ声を喋ったりとかいうことで音を出すわけではないんです。ではこの虫たち、秋の虫たちはどうやって鳴くんでしょうか。1番、この背中にある羽をすり合わせて鳴いている。2番、頭にある触覚を震わせて鳴いている。3番、おならをブッて出して鳴いている。チンチロチンチロってね。さあ正解はどれでしょう。実際に鳴いているコオロギやスズムシ、マツムシも見ることあるかな。見たらわかりますね。みんなは知ってると思うけど。はい、正解はそう1番、羽をすり合わせて鳴いている。すごいですね。羽をすり合わせるとあんな音が出るんですね。すごいと思います。さあそれでは第3問。この鳴き声は何の虫の声でしょうか。はい、聞こえてますね。いいですか。聞いたことあるかな。これは秋というよりちょっと夏寄りですね。はい、1番トノサマバッタ、2番キリギリス、3番カミキリムシ。はい、どれが正解でしょうか。さあ特徴ある声だね。この声を聞いたことがあるかな。はい、そう、これは秋というよりむしろ真夏に近いかな。正解は2番キリギリスでした。キリギリスはこういう風に鳴きます。このキリギリスはね、本当にね、みんな捕まえるのが大変ですから、ギーッチョンってそこで鳴いててもなかなか本当に見つけにくいんですよね。で、思ったより茶色い、思ったより緑じゃないんですよ。なんかね、ココアみたいな色してんの。ココアのミルク割りみたいな色の体しててですね、網なんかではもう絶対ほぼ無理なんで、いろいろ見つけ方も捉え方も工夫してみてください。はい、キリギリス、僕も大好きな虫ですけれどもね。みんなはスズムシとか飼ったことあるのかな。私はですね、小学校の頃スズムシをそれこそ100匹ぐらい飼ってましたね。こんなでかい水槽にうわーっとスズムシがいて、夜になるとうわーっと鳴いておりましてですね、なんかもう嫌になるぐらいスズムシを毎年秋に見ていたなという思い出がありますけど、はい、この秋の夜長、みんなも虫の鳴き声を聞いて楽しんでね。はい、それではまた。チャンネル登録よろしくね。ムシムシ。虫のことでみんなが知りたいこと、気になることを先生に送ってね。良い子のみんなにクーポンコードをプレゼント。インセクトマーケットで検索してね。